皆さんこんにちは。習志野市長の宮本泰介です。今回は平成24年度から平成26年度までの3カ年を策定期間といたしました習志野市高齢者保健福祉計画および第5期介護保険計画についてご説明申し上げます。本日ご説明させていただきます習志野市保健福祉計画介護保険事業計画は、高齢者に関する保健福祉事業や介護保険制度の円滑な実施に関する総合的な計画です。根拠法令といたしましては、老人福祉法と介護保険法それぞれの規定により3年ごとに策定するというものです。今回策定した第5期計画は、いわゆる団塊の世代の方が高齢期を迎える平成26年度以降を見据えて、平成24年度から平成26年度の3年間を計画期間として策定いたしました。続いてこの計画を策定するにあたり、今後の習志野市の高齢化の見込みとして、65歳以上の人口を総人口で割り返したいわゆる高齢化率を平成35年度まで推計いたしました。習志野市全域としては一番下の赤の折れ線グラフですが、平成24年度中に高齢化率が 20.5% になると予想されております。これは真ん中の青の折れ線グラフで示している国の平均の平成24年度 24.3% より 3.8 ポイント下回っています。この状況は今後もしばらく続き、習志野市は国平均よりも遅く高齢化が進んでいきます。しかし地区別で見ると、袖ヶ浦、秋津、霞を含んだ秋津県域は、一番上の緑の折れ線グラフの通り、平成24年度 28.6% とすでに国平均を上回っています。今後もさらに高齢化が進むと予想されております。平成35年度には国平均を大きく上回って 40% を超える見込みとなっています。これは第1次、第2次埋め立ての時に、同年代の皆さんがこの袖ヶ浦や秋津などの地区に一斉に入居し、現在高齢者となっていることなどが要因と考えられています。次に高齢化の見込みについて、65歳から74歳までの前期高齢者、75歳以上の後期高齢者、それぞれの数の変化を見ていきます。棒グラフのうち左側、青の棒グラフは前期高齢者、右側の赤の棒グラフは後期高齢者を示しています。前期高齢者は平成26年度をピークに、その後減少していきますが、後期高齢者は今後も急速に増加します。そして平成29年度、この年を境に前期高齢者よりも後期高齢者の数が多くなります。介護保険サービス対象となる要介護認定者は後期高齢者がその多くを占めていることから、結果要介護認定者数も大幅に増加することが予想されています。高齢化の見込みについて2つご説明いたしました。このような状況を踏まえ、今期の計画では元気な高齢者が健康を維持増進できるよう支援する介護予防を強化するとともに、たとえ高齢者が介護を必要とする状態になっても、住み慣れた習志野市で必要なサービスを受け、安心した生活を送るための地域包括ケア体制の構築が重要となります。次にこの地域包括ケアについてご説明いたします。地域包括ケアとは、高齢者が要介護状態になっても可能な限り住み慣れた地域において生活できるように、図の左側にあります医療、介護、予防、住まい、介護支援サービス、この5つを一体化して提供していくという考え方です。この地域包括ケアでは、
習志野市はこの1から5の5つのサービスを整備しつつ、高齢者への直接的な支援、地域包括支援センターとの連携、そして右側にあります高齢者相談員などのインフォーマルなサービスの充実を図ります。そして図の中央、緑で囲んでおります地域包括支援センターは、さまざまなサービスを高齢者一人一人の状況に応じてコーディネートする位置づけとなります。この地域包括ケアでは、できるだけ在宅、家にいながら生活を続けられるように、在宅介護支援の充実が必要となります。そこで次に在宅介護支援についてご説明いたします。今計画では特に左下にあります地域密着型サービスの夜間の介護、この体制の強化を図ることに重点を置いております。具体的には、新たに創設された24時間対応の定期巡回随時対応型訪問介護看護の導入を今計画中に目指してまいります。この夜間の介護については、昨年12月より導入しております夜10時から翌朝7時までの夜間対応型訪問介護と合わせて、多様なニーズに応えられるような体制を構築してまいります。また図の右側にあります生活支援については、今年度新たにタクシー運賃を一部助成する高齢者外出支援事業を実施いたします。これは高齢者の方の外出の機会が減り、家に閉じこもりがちな状況が続いた場合、身体能力が低下し自立した生活ができなくなってしまいます。このようなことを防ぐために支援するものであります。以上、住み慣れた自宅で生活を継続するためのサービスを見てまいりましたが、その一方で自宅での介護が困難となり、施設への入所を必要とする方の増加も見込まれます。このことから、施設サービスの整備についても並行して行っていく必要があります。そこで最後に、第5期計画中での施設整備について説明いたします。上野図は現在習志野市に設置されている主な介護施設を地区別に振り分けたものであります。例えば秋津圏域の中に青い四角が2つありますが、これは介護老人福祉施設、いわゆる特別養護老人ホームが秋津圏域に2つあることを示しております。ちなみにこのうちの1つは、先日開設した定員100名のゆいまーる習志野です。このゆいまーる習志野や同じく先日開設したアットホーム習志野のように、本市では第4期前期の3年間において積極的な施設整備に取り組んできましたが、今後も高齢化が進むことにより入所を希望する方が500名を超えると予想されております。そのために今回第5期計画においても、この500名の中で緊急度の高い方への対応として、特別養護老人ホームを第4期計画と同程度130床整備することとしております。下の表の中で色付きの部分が今回第5期に整備することとしている数ですが、丸1の介護老人福祉施設の欄は定員130人となっております。この内訳としましては、100人分を新たに1施設整備し、30人分は今ある既存の施設の増築という形で整備したいとするものであります。また同じ表の ③、 認知症グループホームは、近年増加している認知症の方やそのご家族の支援として、今計画中にグループホーム2つの施設36床の整備をしてまいります。以上、平成24年度から平成26年度までの3カ年を計画期間として策定する習志野市高齢者保健福祉計画及び第5期介護保険計画についての説明をさせていただきました。
皆さんよろしくお願いいたします。ありがとうございました。